おはこんばんちは、ガジラパパの独り言へようこそ。いつもご視聴してくださりありがとうございます。今年もあっという間に12月になり、2025年も残りわずかになりましたね。この1年を振り返ると、私自身の周りでもいろいろなことがありましたが、日本や世界を見ても本当に変化の大きい1年だったと感じています。もしかしたら何年後、何十年後の未来から見たとき、今年は大きな転換の年として思い返されるのかもしれません。そんな思いがふと心の中に浮かびました。その気持ちを形にしてみたくて曲を作りました。8月には終戦80年に向けて3曲を発表しましたが、その時と同じように未来へ同じ過ちを渡したくない、そんな願いを年末の今だからこそもう一度自分の胸に刻みたかったのです。この曲がほんの少しでも皆さんの心にそっと寄り添えたら嬉しいです。どこか片隅で共感してもらえたら幸せです。新年に向けて新たなチャレンジが計画中です。皆さんにご協力をお願いしたいことがあります。どうぞコメント欄にてご協力ください。よろしくお願いします。それではごゆっくりとご視聴ください。静かな朝に消えぬ祈り、風が運ぶ名もなき涙、誰かの願いが空に溶けて、今日もどこかで命が消える。遠い国の痛みを見なかったふりはできない。同じ空の下で生きる。小さな手が震えている。光の祈りを届け未来へ。奪われた夢をもう二度と繰り返さないよ。優しさだけでは守れないものも、覚悟と共に抱きしめてく。傷ついた街の響かぬ歌、泣き声だけが闇に残る。
一つに